スナップへ。ユミちゃん、クマになったムラサキちゃんの可愛さに対抗してるの？そんなことしてないプリ。してると思うわよ。語尾にプリがついてるし。なんでもいいけど、邪魔しないで。食事を邪魔する気はないけど、いくらなんでも食べ過ぎじゃない？いいの、私これから冬眠に入るから。ゲームして寝て起きてゲームして、たまに宅配ピザを食べて冬眠。それは楽園。それは冬眠なのでしょうか？単なる引きこもり生活のような。手段に出たくはなかったですが、こうなったらインターネットを遮断するしかありませんね。ネットのない引きこもり生活なんて、私生きていけないよ。では私を信じてついてきてください。必ず紫さんを助けてみせますから。でも知らない人についていっちゃダメってお姉ちゃんが言ってました。イムさんですね。私はイムさんともお友達ですよ。だから知らない人ではありません。イム、その名前には聞き覚えがあります。とても大切な人の名前な気がします。いい感じに記憶が戻ってきたわね。このままピンボール台まで誘導しちゃいましょう。ほら、ユミちゃん、このお菓子を使って。わかりました。紫さん、美味しいお菓子がありますよ。ほら、こっちに来てください。ガオー、お菓子をちょうだい。私が紫さんをピンボール台まで連れて行きます。そこからあとは、あなたにお任せします。